5分でわかる、木津川口の戦い。1、大阪本願寺にはある悩みがありました。陸地からの物資補給が困難なことです。大阪本願寺周辺のほとんどが織田領になっていたからです。籠城に重きを置く大阪本願寺にとって、これは致命的なことです。そこで検女は、安芸国の戦国大名毛利輝元から瀬戸内海経由で物資を届けてもらおうとします。検女からの要請に応じた輝元は、村上武義をはじめとする水軍を大阪本願寺に向かわせました。その情報を聞いた織田信長は、久喜義高をはじめとする水軍を大阪湾にスタンバイさせ、物資補給を阻止しようとしました。